て。なんだありゃ。相手にするというのか。悩むのは後だ。今は目の前の敵を片付けるぞ。攻撃を引き受けるぞ。行けるわ。やれるぜ。あいつこっちに来るよ。さすがにあれは防げないぞ。みんな避けて。おいおい、やべえぞ。落ち着けろ。おお、落ち着いてるって。相手になろう。空の奴にも気をつけろ。スイジャポー、何か持ち返せたね。だが、この先も戦況は変わりうる。油断するなってことだね。また出てきたよ。こいつは少々手こずりそうだ。緑の鹿島、これで終わりだ。下がる。手も足も出ない。私がやるわ、アルフェ。分かった、任せたぞ。シオ落とすわよ、アルフェ。イチかバチか。あれが弱点か。やったな。うん、精霊力も散っていってる。もう問題ないよ。はあ、肝が冷えたぜ。光のことも解決したし、バイフォンに伝えてやるか。うん。本当に大丈夫か。大丈夫。ただ思い出しただけ。私はダナにもレナにもなれない化け物。そりゃ魔法を使えるのはちょっと変わってるかもだけどさ、そんなこと言ったら誰だって。俺は顔も記憶も痛みもなかった。おまけに大昔の生まれと。私も茨があるし、ティオハリムはスルドの地位を捨てた異質なレナよ。キサラは大真面目にダナとレナが一緒に暮らすことを考えてるし。俺なんて敵の下っ端やってたんだぜ。あれだ。それは言わなくていいんじゃないか。あら、でもアルフェン、あなたも夜歯ぎしりがひどい時が。余計なお世話。本当か。そんなこと言ったらシオンだって。私が何？おいおい、なんで暴露合戦になっちまってんだ。ローが変なこと言うからだろ。ありがとう。みんな心遣い嬉しいよ。でもうちにこもってちゃダメなんだ、そう思うの。だから大丈夫。
彼女にとって魔法使いであることは負い目であり続けるのか。ダナじゃリンウェル以外にはいないだろうからな。隠しておく方が楽ではあるんだろうけど、それじゃあいつが救われねえもんな。目的地に着いたわよ。くそ。うん。おい。待ちたまえ。な。ほう。え？お、お。うん。よし。魔法、それに魔法使いだからもう大丈夫。こんなに助けられちゃってもう。なんかすっきりした顔してんな。できる気がするんだ。あ、そりゃよかった。あ、でもなんでまだ。もうどうも早くテュオハリムみたいになってよね。ええ、ここまでは無事につけたな。そんな。ええ。
承知した。うん。しかし、君が二人の再会に水を差すとはな。あれは、アルフェンとシオンの時もそうでしたが、あまりの熱愛っぷりに満腹で、むしろ、ティオハリムは、そうですね。かように特別な二人の門出に立ち会えるのか。喜んで悪いことはあるまい。ご自身の方は、どうなんですか。そうさな。マジか。この前取っておいた野草が大丈夫よ。こたびも刺激的な旅であった。何をしてるんだ。ああ、散歩だそうだ。いや、猫ではなく。聞こえるよ、助けを求める。そんな。あら？
なんと、すごいな。なあ、いいの。アルフェ、シオンが麻婆カレーをひたすらパンに詰めてるよ。これなら毎日でも食べられるわ。シオン、やっぱり病みつきになってるじゃないか。これからも戦おう。そうじゃない。塞ぎ込んでしまったのはそういうことじゃないの。それに無茶をするなんて何と言えばわかるの。でもあなたのおかげでもうアルフェにはかなわないわね。取り乱して気にするな。実は私も人のことは言えなくてな。大人になるって大変だな。アルフェン、少し寄り道させてくれないか。構わないが、どうしたんだ。この辺りに幻の花ってやつがあるらしくてさ、ちょっとでいいんだ、探させてほしいんだ。はな、分かったよ。じゃあ探してみよう。
なんだこいつ、邪魔する気か。落ち着いてロー、来るよ。人のボルクに水差してんじゃねえ。何言ってるの、集中しないと危ないよ。これで終わりだ。言っただろ、邪魔させねえ。何だったんだ今の。光を操るズーグルだったよな、リメル。ひょっとして今のが幻の花の正体。うん、そんなはずないよ。なんでそう言えるんだ。だってなん、はあ、なんだあれは。敵の攻撃か。精霊術なのか。とんでもないデカさだぞ。待って待って、みんな大丈夫だから。多分、うん、間違いない。あれがネビーラの幻の花。前に見つけた古い本に書いてあったんだ、夜空に浮かぶ不思議な光のこと。別に危険なことは何もなくて、昔初めて目撃されたのがこの辺りだったんだって。それでついた名前がネビーラの幻の花か。本当に敵の精霊術じゃないんだな。うん、強いて言うなら珍しい天気みたいなものだと思う。シスロディアはずっと暗闇に覆われていた。それがなくなってまた見られるようになった。多分ね。いいもの見られたでしょ。けどこんな大きいなら街の中からでも見られたんじゃないか。それはそうだけど。まあいいじゃねえか、細かいことはさ。こうしてすごいもん見れたんだし。それにさっきのズーグルがなんか邪魔してたかもしれないだろ。それはまあそうだが。ほら、せっかくこんな綺麗な夜空なんだし、シオンと一緒に見てこいよ。ああ、分かった。そうする。なんかいろいろあったけど、夢が一つ叶っちゃった。ローのおかげだね。別に大したことしてねえよ。うん、でもありがとう、嬉しかったよ。あのさ、俺、あっちならもっとよく見えそう。私行ってくるね。ちょっとリムエルさん。不思議な力を感じるな。これは価値があると思うわ。ちょっと見せてくれ。